皆さんおはこんばんちは。ゆっくりレ夢ムと、ゆっくりマリサだぜ。ということで今回は、FPS コントローラー買う前に見ろ。フォトナとエペのおすすめコントローラー紹介をやっていくよ。そういえば最近コントローラー欲しいんだよな。それじゃやっていこ。まずは FPS コントローラーに絶対に必要なポイントを解説していくぜ。それじゃ最初は、FPS コントローラーに求めるポイントについて解説していくよ。求めるポイント？そう。やっぱり入力遅延やボタンの押し心地とか色々あるけど、自分はデッドゾーンを買うときに意識するかな。デッドゾーン？そう、デッドゾーンとはスティックを傾けても反応しない範囲のことで、赤い範囲からスティックが傾かない限り反応しないんだ。でもこの範囲がどうしたんだぜ？この範囲が広いと、このように入力が開始されるまでの時間が長くなる。対して短くすると、このように反応が短くなるんだ。つまり、相手の方が振り向き始めが早くて相手の方が有利ってことか？それもそうなんだけど、いちいちここに行ってからじゃなきゃ反応しないから細かい操作がやりにくいんだよね。本当に少しだけ視点を動きたいのに、少しだけスティックを倒しても反応しないんだ。なるほど、それじゃデッドゾーンが大事なんだな。最近のコントローラーはあまり入力遅延とかもないし、今重視するならデッドゾーンなんだよね。それじゃ次は中古コントローラーを買ってはいけない理由を教えるよ。次は中古のコントローラーを買ってはいけない理由を話すぜ。それじゃ次は中古コントローラーを買ってはいけない理由を話すよ。なんでだぜ？中古コントローラーは安くて、手に入れやすいから愛用してるぜ。それは中古コントローラーは、他の人が使っていたからドリフトしていたり、ドリフトする可能性が高くなっているからだよ。へえ、そうなのか。だからコントローラーを中古で買うのはあまりおすすめしないよ。それじゃ、次に行こう。次におすすめのコントローラーを教えていくぜ。それじゃおすすめのコントローラーを教えるぞ。それは、ジュニコンだ。おいおいジュンコンかよ、もっと安いやつを頼むぜ。でも本当にジュンコンの方がいいよ。なぜだぜ？それは、他の安いやつだとさっき言ったデッドゾーンが広かったり、必要な機能が省かれていたり作りが粗悪だったりするんだよ。確かにジュンコンは6000円8000円くらいするけど1年くらいは持つからスティックがドリフトしたら買えればいいよ。そっか。でも主は知らない、安くてデッドゾーンが狭いコントローラーもあるかもしれないから口コミや YouTube などでよく調べてみて。オケだぜ。それじゃ、3つ目のコントローラーは、スカフだ。スカフ？そう、バカ高いけど、自分好みにカスタマイズできるコントローラー。振動機能を取り外せたり、背面アタッチメントをつけることができるからガチで極めたい人にはおすすめ。ただ、普通1万円以上するから学生とかは手が出しにくい。買ったことがある人は教えて。それじゃ次は PC 用のコントローラーを教えるぞ。3つ目のコントローラーは、ロジクール GF310R だ。F310R？そう、これ PC で使っている人が結構多いコントローラーだよ。有線接続だから遅延も少ないし、充電する必要もないしね。PC でやるときはこのコントローラーでやってみようかな。以上、コントローラー紹介だよ。それではどうだったかな？たくさんコントローラーがあるから、迷っている人はぜひ参考にして買ってみてほしいぜ。それじゃ、もしよければチャンネル登録、高評価、お願いします。年内登録者200人目指しているぜ。それじゃ、バイバイ。投稿遅くなってすみません。おいおいレ夢ム、最後の投稿、2週間も前じゃないか。本当に遅れてすみません。理由としては少しリアルが忙しくて、動画編集をしている暇がないのと、エペとかプレイしても撮れ高のある動画が撮れないことなんですよね。今日からバンバン投稿していきます。と言いたいところですが、まだまだ忙しいので、間隔が結構空いちゃうかもしれません。それは多分失踪したわけじゃないので安心してください。以上、生存確認のコーナーでした。